消防車両など83台、消防ヘリコプター5機、消防艇5艇による消防機動部隊の分裂行進の始まりです。第一艇団の先頭は消防活動二輪車隊です。通称ウィークアタッカー。その名の通り機動性を生かし、高速道路や山間部での消火救助、そして応急救護など素早く活動することを目的とした部隊です。続いて消防活動の総指揮を取る指令車隊です。総括指揮者総務部長斉藤消防政官。指令車隊は災害現場で消防部隊の指揮や情報収集を行います。本部車隊発射。指令車隊に続いてポンプ車隊です。指揮者第7消防方面本部長阿部消防戦艦。この部隊はポンプ車で編成され、小型ポンプ車、普通ポンプ車、水槽付きポンプ車、胴体付き水槽ポンプ車、はしご付き水槽ポンプ車、さらに5トン水槽付きポンプ車が続きます。ポンプ車は消防活動の主力となる消防車両です。火災以外にも危険物災害、水災害などに活用します。続いて救急車隊です。指揮者第4消防方面本部長加藤消防政官。東京消防庁では現在233台の救急隊を配置しており、突発的な救急出動件数の増加にも対応ができる体制を整えています。救急車内の収容スペースを拡大し、走行時の振動監視用装置などを装備して安全・迅速な救急活動に努めています。特殊車隊発射。続いては特殊車隊です。指揮者第5消防方面本部長岡本消防政官。2台の救助車を先頭に照明電源車、工作車、資材搬送車、そして特殊災害対策車、水害救助車、実況出動車、最後に指揮統制車と続きます。はしご車隊です。指揮者第一消防方面本部長中澤消防政官。東京消防庁のはしご車には30メートル級と40メートル級があり、建物の高層化が進む東京ではこれらのはしご車が人命救助や消火活動にその威力を発揮します。
海の上をご覧ください。消防艇による祝賀放水が行われています。向かって右手先頭から晴海、続いて有明、隅田、琵琶湖鳥です。消防自動車の最後の更新は消防団の車両です。指揮者多摩市消防団中野消防団長、本日は23から6団多摩地区から6団合計12消防団の多摩ポンプ積載車並びにポンプ車が参加しています。上空をご覧ください。消防ヘリコプター5機による編隊飛行です。先頭はカモメ、続いてチドリ、ツバメ、白鳥、ビバリです。道庁の航空隊は立川市と江東区新木場に設置され、空からの消火